はい、今回ですね、これウイスキーのちょっと動画を撮ってみたいと思います。はい、まあ私ね、ウイスキーはあるかお酒はほとんど飲まないというか飲めないんですけど、YouTube でクロスロードラボさんっていうチャンネルさんをちょっと見てて、でそのギターの、私が見た動画なんですけども、そこのチャンネルのオーナーさんは北海道のバーのオーナーさんでして、お酒のこととか特にウイスキーのこととかいろいろ語ってる動画が何本か上がってて、ちょっと面白いなって見てみて、すごいなんか美味しそうにというか、なんか飲まれてて、で話もとても面白くてですね、あ、私もちょっとウイスキーやってみようかなと思って、ただ飲めないんでこうちょっとちっちゃいのを買ってみました。はい、でいろいろウイスキーあるんですけども、なんかこの響きっていうのが美味しいみたいで、でかつこの量が少ないのが売ってたんで、響きのこの17のやつですね、これ普通の50ml なんですけど、普通の 700ml で買うともう数万円しちゃうやつですね。はい、でちょっとね、いろいろ私なりに調べて、本当初心者なんでいろいろ調べたんですけど、ウイスキーっていうのはなんかこう書いてきたんです。ウイスキーっていうのは、まあ、W ウイスキーですね。まずモルトウイスキーとグレーンウイスキーに分かれるみたいです。でモルトウイスキーっていうのはこう大麦麦芽のことをモルトって言うんですね。でグレーンっていうのは穀物、例えば大麦麦芽以外ですね、トウモロコシとかライ麦とかそういうのから作られる。でこのモルトウイスキーとグレーンウイスキーを合わせたのをブレンデッドウイスキーって言って、この響きがブレンデッドウイスキーみたいですね。で非常に飲みやすい初心者向けみたいなんですね。はい、値段は初心者向けじゃないんですけどねでこれ 50ml で Amazon で3800円しますね。はい、でこのでモルトウイスキーはさらにこう、シングルモルトと言われてるやつとピュアモルトって言われてるやつですね。これなんか分かれるみたいですね。なんかシングルモルトよく聞いたことありますよね、山崎とかね。でこのシングルモルトっていうのは一つの蒸留所で作られた大麦麦芽 のシングルっていうのはその一つの蒸留所っていう意味ですね。でモルトっていうのは大麦麦芽で、そのシングルモルトをいくつか合わせたのをピュアモルトっていうんですね。これが書いてあります、シングル足すシングルって、ね、こういう流れで、このシングルモルトっていうのはすごく癖があるみたいで、その特にその蒸留所の癖みたいなのが出るみたいで、好きな人はすっごい好きみたいですけど、まあ、ちょっと初心者向けではないみたいな情報があったので、とりあえずブレンデッドウイスキーが、まず選んで、その中で検索していろいろ調べて、私はこのサイズとかもね含めてこの響きちょっとこれしてみました。はい、あ、そうだ、ちょっとお水持っとらなきゃな、お水、はい、ちょっとお水もね持ってきました。はい、これお水だと常温にしてあげます。はい、でまずこれちょっと開封していきましょうか。さあまず匂いをね、よいしょ、はい、ちょっとこうして、はい、まずちょっと匂いがどんなのか、あーでもまあ普通にウイスキー飲んだことありますけど、特にそんなに変わるようなウイスキーの匂いしないですね。で比較のためにちょっとコンビニで買ってきて、ちょっと開けちゃったんですよ、この白州っていう、これもね日本のウイスキーなんですけど、これはシングルモルトウイスキーですね。はい、値段は180ミリで1260円だっけな、1250円まあ60円ぐらいですけど、ね、でこれ50ミリ換算すると350円ぐらいなので、こっち10倍するんですよね。でこれちょっと飲んだんですけど、これは匂いはそんなにわからないな、差が。こっちの方、響きの方が匂いは少ないですね。こっちの方がツンと、こっちの方がツンとくる感じですかね。はい、でこれ飲んだんですけど、すっごい辛いで、あ、ウイスキーだなーって感じしましたね。はい、で結構響きとか、なんかこう、なんか桃の香りがするとか、なんかそういうチョコレートとかシナモンとか、こういうこと言ってるんで、ちょっとね、はい、じゃあちょっと、こんなグラスしかなかったんで、このぐらいしとこうか。ね、ちょっとまだわかんないですからね。確かにこれとは明らかに違う匂いがします。当たり前っちゃ当たり前ですけど、これノンエイジですね。ノンエイジって年数が書いてないやつ。
響きは17年。ちょっといただきます。人によってはこのアルコール臭さがないなっていう人がいますけどね。まあでもウイスキーですね。強い。これはもうキーって喉に来たんですけど、それよりかはこっちは少ないですけど、まあでもウイスキーはウイスキーですね。でも確かになんかこう違うのは分かりますね。ただこれでウイスキーが美味しいとは思わないな。だから飲み慣れてないんでしょうけどね。だからもうお前が響き17年飲むのはもったいないって言われそうですけどね。まあでも最初は皆さんねこんなもんだと思うんですけど、でもこう飲んだ後にこうクッと熱いんですけど、これの口に入れた時の香りはなんだろう、フルーティーっちゃフルーティーですね。はい。きついですね、これ。確かに43度だもんね。じゃちょっとこれに加水していきましょうか。で、いろいろこう動画見たんですけど、水で割るみたいなこと書いてあったんですけど、加水って言っても本当1滴2滴入れるんですね。なんで、まあ、こっちにお水を入れて、こんだけ少量だと、こういう感じのみたいですね。それで、ふわーっと水入れることによって香りが立ちましたね、さっきと比べて。ちょっとこっち、リセットして。確かに香りが豊かというか、このフルーティー、もうこれとはまるで違うっていうのは本当ウイスキーのもう超初心者の私でも分かりますね。あとこのこれと同量の水を入れて、入れることをトゥワイスアップっていうんですけど、ちょっと水入れてみましょうか。同量、大体でいいか、このくらい、トゥワイスアップって言うんですけどね。あ、こっちの方が全然飲みやすい、私初心者には。あ、トゥワイスアップ、水割りいいですね。これだったらなんか、いやー面白いですね。でなんか響きは12年、17年、それから21年、30年ってあるらしいんですけどね、そのエイジドのやつは。で、なんかジャパニーズハーモニーと、なんかブレンデッドハーモニーって言ったっけな。それがノンエイジで1万円ぐらいで売ってるんですけど、ネットで見るとプレミアすごいんですよ。なんか響きの21年だっけな。2万5000円。ぐらいが定価なんですけど、今6万ぐらいですよね。そんな世界だったね。で、響きの30年になると定価が13万円ぐらいだったらしいんですけど、もう40万とか50万なんですよ。いや恐ろしい世界ですね、本当ね。まあ私ちょっとその世界に片足をつま先だけちょんとつけてみましたけどね。いやでも小瓶にしてよかった。大瓶にしたら私多分飲みきんないな、これさ。またね、はい。なんかね、ビッグカメラとかだとね、なんかシーンコーナーがあってね、なんか、響きの21年とかって飲めるみたいですけどね、はい。いやー、面白い。なるほどね。はい。ちょっと、これもちょっと比べて飲んでみましょうか。ちょっと、グラスを。吹き吹きして、ちょっともうついちゃってるからダメかな、やっぱりちゃんと洗わないと。さすがにダメかな、こういうのはね。別のグラス用意したりとか。
全然違う。これもビリビリする。こっちは白酒のこれはもうビリビリきますね。あー全然違うんだな。加水して、うん、なんか白酒はなんかハイボールとして作られたっていうのは確かに、この辛口で炭酸で割ったら美味しいかもしれませんね。トライスタップ。ああなるほどね。やっぱこっちの方が酒臭いっていうかね、これがやっぱりなんかまろやかで美味しいっていうのはなんとなくわかります。まだ素人なんでもう完全にわかんないですけど、いやーこれでも本当にあのウイスキー初心者の人はコンビニでなんかこうこのちっちゃい安いやつ買ってきて、この響きの17年を買ってみるとわかりますね。やっぱ確かに癖がないじゃないですね、そのブレンデッドウイスキーっていうだけあって、こういろんなこうブレンドしてね、こう美味しく作られてるって感じしますね。本当にこっちの方はこういろんな味がするって感じですかね、響きの方が。こっちはなんかもう癖、白書の方はなんかもう刺すようなっていうかね、アクションの中でもこう年数エイジドのものはもっと美味しいんでしょうけど、まあ一番わかりやすくね、比較、あとでもね売ってないですよね、あの山崎とかチタとかの、そのあと山崎とかの、あの年数が入ってノンエイジド、ノンエイジドのやつは見るんですけど、その何年って入ってると途端に見なくなって、あと高くなる。いやー本当奥が深いですねこの世界はね。まあ、まだまだ知らないことがいっぱいですよ。はい。あのね、あの、ご興味がある方は、あの概要欄の方にこれ、あのアイテムリンク入れておきますので、ご覧になってください。はい。こんな感じですかね。はい。よかったらね、グッドボタンと、あとチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい。あと、ツイッターもやってますので、ぜひフォローの方よろしくお願いいたします。はい。今回は、素人が響きウイスキーを17年ものをね飲んでみたという動画でした。ご視聴いただきありがとうございました。今回は以上です。バイバイ。